ラキズです。えーっとコンソールねつけたんですが、やっぱトランクはちょっと開かなかったんですけど、こちらねサーボモーターね入ってきたんで、これ交換するやつね、交換してね確認したいと思います。なんとかねつきました。はい、運転席のね下側になりますね、交換したのは。はい、かけてみますね。ETC カードが挿入されました。今言わないですね。ただね、弁の位置がね合ってるかどうかちょっとね、入るとこは1箇所しかないんですが回っちゃうんで、ね、そこ合わせて入れたんですけど、どうかなって感じなんだよな。今んとこ音ないな。どうだろう。こっちつけてみないとね分かんないんだよな。風の出も分からないしな。つけてみようか。エアコンコントロールね。マルチモニターね、センターつけていきますね。で、またもう一回確認しますね。とりあえず、この配線もね、一個も間違わないようにやらないと。センターパネルつけてね、確認したら大丈夫だったんで、今ね、こう CD デッキつけて、ここね、一番、隠しネジがあるんでね、ここから、ここね、入れてくださいね。ここ外さないと外れないんでね。はい、ここ2本止めますね。このね、シフターのね、パネルね、ここ、サイドパネル外してね、ここ2個あるんでね、ここネジね、横から、ここも忘れないでくださいね。あとははめ込みなんでね。はい、シフトの部はね、これ回せば取れるんで。はめちゃったけど、ここのね、化粧もね、これただはめ込みなんでね、外すときは、ね、ネジなんで。はい、よし。で、そっちがまだもうちょっとか。アンダーパネルとかあるんでな。これね、シフトのね、これ、ねじ込みね、回せば入るんでね。あと最後ね、ここ、横をね、これ、はめますね。別に、ネジはないんで、はまるとこしかはまらないからね。片手ちゃダメか。はめちゃいますね。はい。あ、そうだ。こっちのね、化粧のカバーもね、下のアンダーもね、つけました。
これかけてみますね。今日は1月21日木曜日です。言わないで大丈夫そうだね。G やってみますね。オートして。エアコンにして。今オートなんでね。これどうできるのかな。これ入れちゃうとなっちゃうのかな。オートじゃない。はいでどう。はいで足元。入れてこれ。これで一回出てるな。こんなもんなのか、はいで。音ばっかでなんかはいっぽくねえなこれ。これか。これを切れば。これでどうでしょう。こんなもんかな。なんか音ばっかすげえんだけど。あとは、いいよね。こんな感じなのかな。なんか音ばっかであれだな。風がなんかいまいち出てねえな。なんか、どうなの。
ぱい飛んでいくんでね。あれですね、これいいと思うんだよな。あとは本人があれだね、聞いてみればわかるね。で現在地ストップ。カードが残っています。大丈夫そうだね。はい、それじゃあトランクの方に行こうかな。トランクはね開かなかったんで、まあこっち組んだんでね、ちょっとバッテリーを一度外してね再設定しなきゃならないんですが、それで盗難防止のねあれがね、一度なんかちょっと変な風に開けたり閉めたりするとね、ロックかかっちゃうみたいなんで、本当はなんか解除するのがあるみたいだけど、バッテリーを一回外してね、いかないかね、やってみますね。はい、だね。バッテリー外すのにね、ちょっとあれなんですが、ちょっとヒューズ見たいんで、こっちのね、横のね、カバーもね、取りました。これ2枚ね。まあ大体みんなこのピンで止まってるんですが、大体マジェスタとかこのレクサスのやつはね、みんなまあこれ飛んじゃってるんでね、割とね隠しすぎなんだよね。で今ちょっとこれ見たんですけど、これねバッテリー上がりかな、すげえこう吹いちゃってるんで、バッテリーもこれ古いんじゃないかなと思うんだよな。お客さんにやってみますけどね、これってでかいんでね、結構高いんでね。あとちょっとヒューズボックスここにあると思うんだよな。こっちもヒューズ、こっちだよな、多分こっちだと思うんだよな。ちょっと見てみますね。あとね、まだこれバッテリーはね、ここ端子外すにここのカバーも外すんでね、これもピンなんで、こんな感じです。こっちはね ABS とかね、デフォーガーのリレーが入ってたんで、ヒューズがなくて関係ないですね。こっちがヒューズで、運転席の下にもあるんだけどね、リレーと、うわすげえな、使いすぎじゃねえな。これでなんかないかな。ちょっと見てみますね。こっち側にもあると思うんだよな。こっちがなかったっけかな。こっちはないか。これと運転席だけかな。入ってる？ちょっとこれ一回見ようかな。見ますね。いまいちやっぱちょっと分かんないかな。なんかね、キーロック屋さんだとね、1個ヒューズ抜いてからやってるような感じなんだよな。どこだか分かんねえな、これじゃダメだね。やっぱバッテリー外すか。
バッテリー外しますね。これね、ひどいですね。これね、接触不良とかね、なんかね、なんていうかな、電気がね、変な風に使ってる時にね、なるんだよね。いつのだかな、いつのだろう、これ。ちょっと言うか、お客さんにね、言いますよね。今ちょっとだけど、こっちかな。お金かかってるからな。磨いてよしにしようかな。言っとこうか、これで。入り口だとね、これいつ書いたかね、こう書いてあるんだけどね。全然書いてないな、これ。あれもないしね、こういうところのステッカーもないんだよな。壊せば、あれかな、見えんのかな。ちょっと。ちょっと外しますね。とにかくね、一度ね、トランク開くかどうかね、そっち確かめたいんで。このね、バッテリーのコー吹いてるのね、綺麗にしますね。ここにね、この端子の方も。ちょっと、取りきれないんでね、このぐらいにしときますね。綺麗になったと思います。こっち側もね、一応磨いといたんでね、プラス側もね。こうやってつけていきますね。これで、ね、解除されてるといいんだけどな。ちょっとこれでエンジンかけていますね。少しね、設定状態になっちゃうんでね。よいしょ。これがまた。これはつけといた方がいいかな。ね、これでよいしょ、開いてくれれば嬉しいんだけどな。よいしょ、かけてみますね。こんにちはになっちゃうね。これで解除されてればね、普通はね、こっちのトランクオープナーね、押してやれば行くはずなんだよね。別に何年もないのにね。なんだよな。ボンネットオープンでしょ、今ね。これはしょうがないからね。これね、運転席側でね、開け閉めでしばらく置いとく感じでね、解除できたと思うんだけどな。運転席側のスイッチでね、上も後ろ側も前平
全開で、そこでスイッチ押しっぱで3秒ぐらいでいいのかな。説明書見ればね書いてあると思うんですけどね。それよりもこれで開かねえかな。開かねえなやっぱ。あ、今動いたな。今動いた。開いたかな。あ、開いた開いた。よし、今動いた。開いた。よし。これでやっぱ開いたんでね、解除したら。よしよしよし。これでここか。ここが一個あれか、ガラスのあれになったのかな。なんかね、オーナーがね言ってたんだよな。今日は1月20日。よしよし。いや、やっぱ開きましたね、トランクね。これならよいしょ。いや、1回押して開かなかったからどうかなと思ったら2回目で開いたんでよかったな。これでまたくらいかな。こっちお客さんが持ってきた中古の部品なんですが、これを変えてくれって話なんでね、変えてみますね。これで治るのかな。別に解除されりゃいいんじゃないかなと思うんだけどな。今開いたんでね。解除されたからいいんじゃないんですかって話なんだけどな。ちょっとやってみますね。今日はねここまでにしますね。傷でした。